今回は2年生ながら関東賞を獲得したチェーノにインタビューしてきました。リーグ戦入る前は正直調子悪くて、まあその中でも、まあ、ブルペンで、まあそのまっすぐ変化球をしっかり構えたところに投げ分ける練習をしたのと、まあ一番は出力トレーニングっていうのをやって、まあ、ボックスジャンプだったり、まあダッシュ系だったり、まあ一瞬で、まあ最大出力を出すっていうトレーニングを徹底的に行っていきました。リーグ戦通して、まあ、一番良かった試合があると思うんですけど、はい、まあ、その試合はどの試合か教えてください。一番まあ良かった試合は第4週目の副大戦で、まあ、先発完投したんですけど、まあ、副大には10アンダー打たれて、まあ、得点圏にランナーを置くことが多かったんですけど、その中でもまあ自分でそこは開き直れて、まあ、そのキャッチャーの構えたときにズバズバまあ攻めれたので1失点という結果につながったと思います。まあ、副大戦も良かったんですけど、まあ、その他の試合もだいたい1失点とかで、まあ、大量失点 をまあ許すことはまあ北九戦ぐらいだったと思っていて、まあ、そういう結果がまあ積み重なって この春のリーグは関東賞をいただけたと思っています。まあ、春のリーグ戦を振り返ってみてどうですか？春のリーグは、まあ、チームとしては、まあ、5位という悔しい結果になってしまったんですけど、まあ、個人としてはこのようなタイトルを感動したというタイトルをいただいて嬉しいです。いや、最後に秋のリーグ戦に向けて抱負をお願いします。秋のリーグは、まあ、自分が、まあ、もっと成長してチームを、まあ、チームの先頭に立って引っ張っていけるように頑張りたいと思います。ありがとうございました。秋も西南に注目してください。せーの、チェソー。